走れるだけで嬉しかった時から負けられない勢いができてしまっているオグリキャップ。に対するみんなの反応。高揚するほどに楽しいレース。アキテンや JC とペースの速いレースばっかな弊害だな。速いペースのレース連戦、疲労蓄積、気負い、伸びない前振りは十分よな。走れるだけで嬉しかった時から、負けられない勢いができてしまっとる。初心を忘れて勝つことばかり考え始めてるのはマジである。強者としての立場と責任ができてしまって、楽しんでるだけではいられなくなったのも確かだから何とも言えなくなる。考えながら走れるようになったのは進歩なんだろうけど、ドツボにはまりそう。その後の歩みを知ってるだけに。おぐりのすぐ後ろがクリークなの怖いな。アキテンみたいに調整されそう。クリークの目、領域使うか？アキテンみたく柵を張り巡らせるような感じではないっぽい？クリークはいい友で宣戦布告の番外戦してるし、本当に悪役になる覚悟なのね。開幕ダイナムペインターちゃんかわいい。史実だとアキテンと JC 以上に竹豊が徹底的にマークしたレースらしい。ガン泣きしながら後ろから、あいつ沈むなって思われてるダイナムペインターちゃんかわいそうすぎる。騎手も先頭が沈む前提でレース考えたりするしセーフ。八重野はこのレース活躍してくれるのかしら。八重ちゃんはこの辺りから小栗のすぐ後ろの順位が増えて差が縮まる。他と比べれば確かに優秀な安定感で小栗の不調も間違いないのに、先着すらなかなか許さんから4じゃなくて3強なんだなと先の展開見て思うわ。当時の4番席はアルダン。出ないけど出れば馬券内だったから。これやっぱこの有馬で調子を崩して、その後も怪我で走れないのに小栗フィーバーの巨像だけが膨らんでいって、プレッシャーで領域も使えなくなる感じなのかな。ほんでラストランに、お前は小栗キャップだぞ。笠松の大食い田舎娘で走るのが大好きなだけの。で解放されて領域復活的な？周囲の期待が作り出した巨像に潰されるの完全に健康ランド師匠。そう考えると、ストーリー展開めちゃくちゃうまいなと思う。ちょっと稲荷の横顔がイケメンすぎてよき。ボンが大丈夫言ってるってことは集中力課題クリアできてるんだろうな。ボンが稲荷の調子のこと言ってる時は当たってるからな。幼馴染みだけなことはある。おぐりが走りながら負けられないと気負っているシーンを見て、不思議なダメージを受けてる。直近のレースですら走りたい時に走れるとは限らないんだ、だったのに。ミスターブランディ、ミスアルマニャック、桜北東、ソメイポラリス、ドクタースパート、ドクトルアクセルカネ、あとキリパワーはミストとかじゃなくてツリーなんだ。ドクタースパートも桜北東もかなか、まあ仕方ないとは思うけど残念だ。今だから言えるけど先週顔見せした時にこれが桜か？と思ってしまったので北東は予想できてた。抑えきって言われている馬娘の根拠にカツラギエースに似ているってのがあるけど、どういう意図なのか。名前が出ていないけど目白なデザインの子もいたりするが。抑えきジョージが勝った時にその時八重の無敵に乗ってた岡部騎手が、カツラギエース決められたわーってコメントしたってところから来てるのかも。あとカツラギエースと抑えきジョージは調教師が同じだったこととか。クリークが悪役なら稲荷はなんだろうね？よくある第三勢力なアウトロー。玉もクロスと同着したこともある馬娘の姿か。これが？玉もクロスにぴったり張り付かれても特に気にしてなかった。っていうか多分気づいてなかったロードロイヤルとの差よ。弱者側の戦略として逃げを選ぶなら、多分性格面ではロードの方が向いてる。稲荷は中央に来てから一番人気になったことがない。本命オグリ対抗クリーク穴が稲荷の関係は史実もそう変わらない。藤井記者、レコードを出すのはそう難しいことではない。まず逃げ馬を怖がらせてペースを上げさせる。そのペースに余力を残しながらついていき、最後に抜け出せばいいんだ。安田か宝塚の前で誰かがお前はって言いかけてやめるシーンもあっても良さそう。恐ろしい顔から急に簡単に戻るのやめろ。くずみ先生はこうして新規馬娘のデザインを投稿してくれるからありがたい。感銘が同じコアデザインにせてるね。翌年の復
活をよりドラマチックにするためとはいえ不穏な空気だ。しかしいよいよラストランまで作中時間あと1年まで来たか。あっという間だったような、長かったような。ここから少しずつおかしくなって、安田の前に少し復活って感じかな。擬人化すると小栗の周りからの期待のエグさがすごい。安田記念の前に帰国してこないかな。ビクタストライカ。泥で汚れてるんだろうけど血に見えてしまう。それにしてもダイナムペインター可愛いな。稲荷はすっきり勝たせてほしいんだけど、どう見せるのかな。いきなりの泣き顔がこうなんというか、グッときますね。ダイナムペインターさん可愛い。貴重なプリティ枠。小栗の精神状態が危険だ。走るのが好きだ。負けてはいけない。かなり危ないサインですよ。師匠に触れたことで走りに誇りを持ったけど副作用もあるな。肉体的に不調はないけど精神的に不調になる流れで、周りにあれこれ言われてよりは自分の考えが変になる方向性か。あのバカ二人の爆速先導も悪い感じに聞いてるなぁ。加えて小栗がマークされる形になって、他の馬娘がペースメイクしてくれなくなってる感じかなぁ。ダイナムペインターちゃんがどうせ潰れるって見られてるからペースメーカーの役割にすらなってないしな。ダイナム家は前髪パッツンが決まりなんですか。小栗って毎回マークされてるな。主人公たるゆえん。頭身がリアル寄りなのもあって後ろから来るクリークがでかくて怖い。クリークより先行する小栗ってよく考えるとだいぶおかしい位置取りだな。負けてはいけない精神な上にみんなからマークされて重圧すごそう。師匠、早くあなたは小栗キャップで処してくれー。静かに状況を見極めている稲荷が格好良いもん。漫画だとこういう表現だけど、番手逃げは普通に作戦ミスだと思う。岡部騎手が痛烈に批判してるからな。ペース云々言う人の意見もわかるけど、騎乗ミスは大前提としてあると思うわ。アニメで北さんまで曇り始めたから、プリティ成分がスタブロだけになってしまった。さあプリムミック、ミスターシクレノン。ロングリブフリー、ランニングフリー、プリーションリー、リアルバースデー。ラストの90年有馬記念に向けて役者が続々と揃ってきたな。ロングリブフリーは88秋天からいるんだよな。小栗との対戦歴では八重野に次ぐ子さん。86世代がなんでこんなに88世代とバチバチに対決しまくってるんですかね。改めて思うけど、小栗キャップって本当に神様に愛されてたんだな。馬娘の解説動画も上げてるので、他の動画もぜひ見てくださいのだ。ぜひ、高評価、チャンネル登録お願いしますなのだ。最後までご視聴ありがとうございましたのだ。